はい、どうもこんばんは。今週も始まりました FM のマクラブ。はい、沖縄市は沖縄市じゃないや、宜野湾市から来ました。そうですよ、宜野湾市ですよ。なんで沖縄市って言っちゃったんだろうな。よくわかんないですけど、まあ、宜野湾市から来ました YouTuber の鈴木でございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。沖縄市じゃないの、うるま市から来ましたって言えばいいんです。お約束なんですね、今日。お約束ですね。はい、FM うるまパーソナリティの伊波です。よろしくお願いします。沖縄市から来ました、中曽根です。お願いします。あ、本物の沖縄市。あ、本物の沖縄市。沖縄市じゃなくて那覇市から来ました。かかずです。よろしくお願いします。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。今、巷ではね、甲子園だとかね、台風10号が大変だとかね、で、今日11号が発生しました。あらま。で、この台風11号の発生したからかな、なんか空気が重たい感じがして、はい、眠いよね。うん、けど今日はその眠いネタはやめようっていう話だったのに、いきなり眠いネタになっちゃって。眠いよね。うん。けど今日ね、全員入ってきて、バラバラに入ってきて、あ、かかずさん以外もね、バラバラに入ってきて、みんな、かかずさん以外の人、みんな、第一声は眠い。眠いです。だからかかずさんも入ってきた瞬間に、眠いって言うかなと思って、ちょっと注目してたんですけど、何も言わずにスーって座ってったんで。はい。はい。すいません。いやいや。一緒になかなくて。で、まあ、台風ネタから入ってたんですけども、はい、僕自身は、台風情報を、ブログに上げたり、Facebook に上げたりしたいんですが、実際今は、Facebook で規制が入りました。家に帰るとか、地元に帰る。規制。ああ、そうですね。ボンだからね。ボンだから。おいおいってやつですね。はい。いいねの押しすぎとかではなく、今回なんで規制が減ったかは、実は実験してたのでよくわかってます。ん？ですね、FM ウルマでブログ書くじゃないですか。はい。ただそのブログに、リンクを貼りながら、Facebook の FM ウルマのページにまず記事を書くんですね。はい。で、ブログの方で詳しくはここで見てくださいみたいな書き方をするんですけども、いつもは、別に、FM ウルマファンページ、ファンクラブが あるので、そのグループの方に、また新たに書いていたんですよ。はい、記事を、うん。だから同じ記事なんだけど、二度手間をわざとやってたんですね。で、台風情報に関しては僕個人の伊波吉和でも記事上げて、あとツイッターに上げて、一番最後の仕上げに FM プラプラで専用アプリに、入るようにして、設定していたんですね。はい、で、それもわざわざ例えばイベント情報と台風情報に上がるようにしておいて、次の号が出たとき、新しい情報が上がったときは、前のやつのイベント情報っていうところを外して、はい、新しい記事にいつも振り返っていると、うん。なので、イベント情報に出てくるときには、いつも新しい情報の台風情報を上げていたんですね。はい、で、これをやってる限りは、規制来なかったんですけども、台風9号、10号の頃、はい、やっちゃいました。っていうか、最初に FM ウルマページに記事を書いたら、はい、これをシェアしたんです。はい。グループでシェア。で、個人でシェア。はい。シェアすると規制が来る。ほう。シェアしすぎだったんですね。しすぎですね。うん。で、そのどれぐらいシェアしてるかっていうと、1日に、まあ、台風とかが入ってくると、10本とか記事上げたりするんですね。うん。こういう、ラジオ番組のものも上げたりするので、うん、一応台風情報を重要視っていうか、主に上げていくので、はい、他の記事はなるべくその時は上げないようにするんですが、うん、トラフィックがかさまないようにするんですけども、それでも、やっぱりシェアが増えちゃうので、うん、その増えた分だけ、規制が入るんじゃないかと。うん、しかもその、自分でシェアしたのに自分でいいねをしてたんで、はい、その、シェアといいねと、まあ、ダブルでやると、規制が来ますよと。知らなかった。で、9月23日まで、とりあえず規制が来てますので、この記事いいなと思ってても、僕が今いいね押してないのはそのせいです。なるほど。はい、僕は鈴木さんが、ちゃんと命名されてね、伊波さんっていいなだよね、とか言われてね、いいねの ER がついて。言いましたっけいいねの人って言われてたんです。いいね。23日前ですね。うん、23日までは。はい、もうそろそろ。もうそろそろ、はい。なるほど。ただ、今、11号が発生したので、うん、ちょっとドキドキしてるんですけどね。うん、でも、金曜日までは大丈夫。そうですね。まだ、ピリピリだから。はい。そうなんだ。あとですね。はい。ハッピーバースデートゥーユー。
Happy birthday to you. Happy birthday, dear 鈴木さんの奥さんのみえさん。おー。そうだ。ありがとうございます。はい。けどね。Happy birthday to you. あ、すごい音痴だったね。けど本人はね、はい、ありがとうございます。それで、自分の誕生日なのに、うん、ラジオに行くとは何事だっつって。あ、あ、はい、確かに、失礼しました。確かに。そうそう。そうなんだよね。今日先週休んじゃったから行かないわけにはいかないんだよ、つって言って。はいはい。はい、うん。せっかく今日は外食しようと思ってたのにと、怒られて出てきました。そうだよね。先週台風だったからっていうのもあって、はい、なんかお土産を買ってきました。ああ、旧盆もあったしね。あ、旧盆じゃないね。お盆。お盆。はい。今回一緒だったからね。そうですね。うん、今度と一緒でしたね。うん。うん。今日は多分きっと機嫌が悪いじゃん。はい、一応、ハッピーバースデーを歌ったから大丈夫かな、はい。歌ったから大丈夫かもしれない。おめでとうございます。うん、で、月曜日はうちの娘のカーリーの方が誕生日だったんで、みんなでハッピーバースデーを歌ってたんですけど、はい、孫がちゃんと歌えるようになったのがちょっと感動でしたね。ああ、いいですね。確かに、可愛いだろうな。最近ハッピーバースデー歌ったことあります？いやー。え？周り、そうなの？なかなかいない。なかなかいない。うん、なんか、今、ハッピーバースデー中に。飲み屋で横でやってるから、あ、あ、なんか違う曲が流れてる。居酒屋で、ケーキが出すじゃん。はい、うん。お客さんに。だからそこで横でやるから、あ、これを歌ってあげるっていう、うん。そうそうそう。うん、結構ね、ホテルで夕飯とかランチとかするときに、うん、誕生日ですよって言うと小さいケーキが出てきて、ついでにスタッフがね、ハッピーバースデーって歌を歌いたい連中が集まってきて、歌うて、ハッピーバースデー歌を歌いみたいなのがやるじゃないですか。はい、その時はこう、やっぱり一緒に乗っていくとか。あ、まあ、歌います。